こんにちは。今日は過去を癒し未来を創造するアセンションで得られる内なる変貌というテーマについてお話しします。皆さんは過去の出来事や心の傷が今の自分に影響を与えていると感じたことはありませんか？あるいは未来に向けて前進したいのになぜか進めないと感じる瞬間はありませんか？実はそうした感覚は誰もが経験するもの。私たちの内面には過去から未来へと続く心の道があり、その道が整っていないと人生に迷いが生じるのです。ここで注目したいのがアセンションという考え方です。アセンションはスピリチュアルな進化や意識の上昇を意味しますが、難しい理論を覚える必要はありません。簡単に言えば、自分の内面と向き合い、本当の自分に気づき、軽やかで豊かな生き方を目指すプロセスです。このプロセスを通じて、私たちは過去の痛みやしがらみを癒し、未来への可能性を広げることができるのです。今の時代は、情報やストレスにあふれ、心の中が見えなくなりがちです。しかし、心を整え、エネルギーを整えることで、まるで霧が晴れるように人生が明るく変わっていきます。自分は変わることができるだろうかと不安になるかもしれません。でも大丈夫です。誰にでもその力が内側に備わっています。これからの動画ではアセンションの基本的な理解から過去を癒す方法、未来を創造する力を目覚めさせるステップなど分かりやすく解説していきます。これを実践することであなたは自分の人生の主役になり、明るく前向きな変化を感じられるはずです。最後まで見ていただければきっとやってみようと感じてもらえることでしょう。では一緒に内なる旅を始めましょう。本編1、アセンションの基本的な理解。アセンションという言葉を聞くと多くの人はスピリチュアルで難しそうと感じるかもしれません。しかしアセンションは決して特別な人だけのものではなく、私たち全員が持つ成長と変化のプロセスのことです。心の中に眠る可能性を引き出し、今よりも軽やかで幸せな状態を目指す。これがアセンションの本質です。スピリチュアルな観点ではアセンションは意識の波動を上げることとも言われます。この波動とは私たちが放つエネルギーのことです。例えばポジティブな考えや感謝の気持ちに満ちている時、私たちの波動は高まり、人生に良いものが引き寄せられやすくなります。一方、過去の後悔やネガティブな感情にとらわれていると波動は低くなり、心の中に重さを感じることがあります。しかし波動を高めることは難しいことではありません。アセンションのプロセスでは内面を整えるための気づきと行動が大切です。気づきとは自分の内面や感情を客観的に見つめることです。これによって私たちは過去にとらわれていた思い込みや不要なエネルギーを解放する準備ができます。そして行動とはそれに基づいて小さな変化を実践していくことです。この2つを繰り返すことでアセンションは進んでいきます。例えば過去に傷ついた経験があるとします。それを思い出すと今も胸が痛む。そんな経験は誰にでもあります。しかしアセンションの視点ではその出来事に別の意味を見出すことができます。例えばその経験を通じて自分は成長し、人の気持ちに寄り添う力を得たというように出来事を再解釈するのです。こうすることで過去の重荷が少しずつ軽くなり、前向きなエネルギーが生まれます。またアセンションは単に個人の変化だけではありません。私たちは互いにエネルギーを共有し合って生きています。だからこそ一人一人の波動が上がることで周りの人々や社会全体に良い影響を与えることができます。これは
集合意識と呼ばれるもので、私たちがより良い未来を創造する力にもつながるのです。このようにアセンションは壮大な概念のように見えて、実際はとてもシンプルな取り組みの積み重ねです。自分を見つめ直し、少しずつ変化を起こしていく。それがアセンションの第一歩です。次のセクションでは、さらに深く過去を癒す方法について具体的に解説していきます。あなたの内面を癒す旅を一緒に進めていきましょう。本編に過去を癒す方法、過去の出来事が私たちの現在や未来に影響を与えることは誰もが経験することです。思い出したくない傷ついた記憶、失敗や後悔、心の奥にしまい込んだ痛み、こうした感情は気づかないうちに心の奥で重荷となり、前に進むエネルギーを奪ってしまうことがあります。では、アセンションのプロセスを通じてどのように過去を癒すことができるのでしょうか。ここでは具体的なステップをご紹介します。1、過去を見つめる勇気を持つ。過去の傷を癒す第一歩は自分の感情や出来事に目を向けることです。見たくない、思い出すのが辛いと感じるかもしれませんが、それを無視してしまうと傷は心の奥で癒されないまま残り続けます。アセンションの考え方では、過去を否定するのではなく受け入れることが大切です。具体的には、静かな時間をとり自分の心と向き合う練習をしましょう。ノートに感情を書き出すのも効果的です。なぜあの時自分はこんなに苦しかったのか、その時に何を恐れていたのかと問いかけることで、心の中の真実に近づくことができます。2、手放しのプロセスを実践する。手放すとは、過去の出来事に対する執着や否定的な感情を解放することを意味します。ただし、手放すというのは忘れることではありません。むしろその出来事が自分にとってどんな意味を持っていたのかを理解し、そこから学びを得て解放することです。具体的には次のような方法を試してみてください。深呼吸と瞑想。深い呼吸を繰り返しながら、心の中で私はこの感情を手放しますと自分に伝えます。繰り返すことで感情が少しずつ軽くなっていきます。書き出して燃やす。感情や思いを書き出し、その紙を安全に燃やしたり破いたりすることで、物理的に手放す感覚を得ることができます。3、許しを選ぶ。過去を癒すもう一つの重要なステップは許しです。自分を傷つけた相手や自分自身を許すことで、心に残るわだかまりを解消できます。もちろん許しは簡単なことではありません。特に大きな痛みを与えた相手を許すのは難しいと感じるでしょう。ここで大切なのは、相手の行為を正当化するわけではないということです。許しは相手のためではなく、自分の心を自由にするためのものなのです。心の中で私はこの人を許し、この出来事から自由になりますと宣言することで、解放への第一歩を踏み出せます。4、過去の出来事を再解釈する。私たちが持つ過去の記憶は実際の出来事そのものではなく、それをどう解釈したかによって形作られています。そのため、記憶に対する見方を変えることで、過去の重荷を軽くすることが可能です。例えば、過去に失敗した経験を自分が学び、成長するための出来事だったと捉え直すことができれば、それはあなたの力となります。再解釈のためには、自分にこう問いかけてみてください。この出来事は私に何を教えてくれたのか。この経験を通じて得たものは何だろう。これを繰り返すことで、過去の痛みが学びや感謝に変わり、あなたを癒す力となるでしょう。5、サポートを受ける。時には自分一人で過去の傷を癒すのが難しいこともあります。
そうした場合は信頼できる友人や家族に話すことや専門のカウンセラーやセラピストの助けを借りることを検討しましょう。他者に話すことで自分の感情が整理され、新たな視点が得られることがあります。過去を癒すことは時間がかかるプロセスですが、確実に前進できます。この癒しの旅は、あなたが本当の自分を取り戻し、未来への扉を開くための重要なステップです。次は、未来を想像する力を解放するための方法についてお話ししていきます。本編3、未来を想像する力を解放する。過去を癒した心は、未来に向けての新しいエネルギーを生み出します。アセンションのプロセスにおいて、未来を想像する力を解放することは、自分自身の可能性を最大限に引き出すことでもあります。ここでは、あなたが未来に対してポジティブで豊かなビジョンを描き、それを現実にする方法について解説していきます。1、未来を想像するための意識の切り替え。未来を形作るのは過去ではなく今の意識です。私たちは現在の考え方や行動によって次の瞬間を作り出しています。そのため未来を想像する第一歩は今この瞬間の意識を整えることです。例えば日々の生活でどうせうまくいかないとネガティブに考えてしまうと、そのエネルギーが未来に影響を及ぼします。一方で自分には可能性がある、必ず前進できると信じることでポジティブな未来を引き寄せる準備が整います。この切り替えは意識的に行う必要があります。2、ビジョンを描くことの力。未来を想像するには明確なビジョンを持つことが大切です。これは単なる夢物語ではない具体的でリアルな未来像を描くことを意味します。まずはリラックスできる時間をとり、心の中で自分が理想とする未来を自由に思い描いてみましょう。重要なのはそのビジョンを体感することです。例えば自分が成功した時の感情、理想の生活を送っている時の喜びを具体的に感じることができれば、あなたの意識はその未来を現実に近づけるための行動を自然と引き寄せます。3、アファメーションを活用する。未来を想像するもう一つの有効な方法がアファメーション、肯定的な言葉を日常的に使うことです。これは自分の願望や目標をポジティブな言葉に変えて繰り返し唱えることで潜在意識に働きかける技法です。例えば次のようなアファメーションを日々唱えてみてください。私は自分の望む人生を自由に想像しています。私は未来への準備が整っています。私には無限の可能性があります。声に出して言うのはもちろん、鏡を見ながら行うと効果がさらに高まります。これにより潜在意識がその言葉を信じ、行動や思考が自然とポジティブな方向に変化します。4、行動の重要性。未来を想像するには思い描くだけではなく行動も不可欠です。小さな一歩でも理想に向かう行動を日々積み重ねることで大きな変化を引き寄せることができます。行動を起こす際には自分が本当にやりたいことを基準に選びましょう。自分の心に従い情熱を告げる方向に進むことで未来は自然と良い方向へと動いていきます。そして行動を習慣化することが長期的な変化をもたらす鍵となります。5、感謝のエネルギーを活用する。感謝の気持ちを持つことは未来を想像する上で最も強力なツールの一つです。感謝は現在の豊かさに意識を向けることでさらなる豊かさを引き寄せるエネルギーを持っています。毎日感謝できることを3つあげる習慣を始めてみましょう。些細なことでも構いません。今日太陽の光を浴びられた、誰かが笑顔で話しかけてくれた
といったことでも心にポジティブなエネルギーを与えてくれます。この感謝の習慣が未来への新たな扉を開いてくれるでしょう。6、直感を信じる。未来を想像するプロセスでは自分の直感を信じることも重要です。直感はあなたの内なる声であり、潜在意識や高次のエネルギーからのメッセージを受け取る手段です。決断に迷った時は一度静かに目を閉じて自分の内側に問いかけてみましょう。最初に感じたこれだという感覚を大切にしてください。直感を信じて行動することで未来はよりスムーズに形作られていきます。未来を想像する力はすでにあなたの中に存在しています。それを目覚めさせ行動に移すことであなたの人生は輝きを増し新たなステージへと進むでしょう。次のセクションではアセンションがもたらす具体的な変化についてさらに詳しくお話しします。本編4、アセンションを通じた具体的な変化。アセンションを実践すると私たちの心と体、さらには周りの世界にもさまざまな変化が現れます。それは単なる精神的なものだけではなく日常生活や人間関係、物質的な豊かさにまで影響を及ぼします。ここではアセンションを経験した人々が感じる具体的な変化をいくつか挙げてみましょう。1、心の軽さと自由を実感する。多くの人が最初に感じるのは心の重荷が軽くなることです。過去の傷やネガティブな感情を癒すことで心に余裕が生まれ自由な感覚を取り戻すことができます。この軽さは単なる気分の問題ではなくエネルギーの状態が変化した結果です。例えば今まで何かに縛られているような感覚があったがそれが消えて心がすっと楽になったという体験をする人が多いです。この心の自由は私たちが本来持つ創造性や好奇心を取り戻すきっかけとなります。2、人間関係の改善。アセンションが進むと自然と人間関係にも変化が現れます。自分自身の波動が高まることで同じようにポジティブな波動を持つ人々とのつながりが増え逆にネガティブなエネルギーを持つ関係がフェードアウトしていくことがあります。良い出会いが増えた、気が合わない人と距離を取れるようになったという声も多く、これはアセンションがもたらす調和の一例です。周囲との関係性がスムーズになることで日常生活におけるストレスが軽減しより豊かな人間関係を築くことが可能になります。3、健康や体調の改善。意識やエネルギーが整うことで体調や健康にも好影響を及ぼします。アセンションを実践した人の中には疲れにくくなった、体が軽くなったと感じる人が多いです。これはストレスやネガティブな感情が身体に与える負担が減少し本来の自然なリズムを取り戻せるようになるからです。さらにアセンションによって睡眠の質が向上したり食生活や運動の習慣が変わったりすることもあります。これらはすべて心身の調和が生まれた結果と言えるでしょう。4、直感力や洞察力の向上。アセンションが進むと自分の内なる声に気づきやすくなり直感力や洞察力が高まります。これにより物事の本質を見抜いたり重要な決断を迷わず下せるようになります。なぜか良いタイミングで物事が進むようになった、答えが自然と浮かんでくるという経験をする人もいます。これは意識の波動が高まることで宇宙や自然界からのサインを受け取りやすくなるためです。5、物質的な豊かさが増す。アセンションのもう一つの大きな特徴は物質的な豊かさが自然と引き寄せられることです。これは単にお金や成功を意味するだけではなく自分にとって必要なものがタイミングよく手に入るという形で現れることが多いです。例えば
欲しいと思っていた情報や道具が偶然手に入った、理想の仕事のオファーが来たといった具体的なエピソードが増えるのもアセンションを実践した人々に共通する現象です。6. 自己価値の向上。アセンションを通じて自分自身をより深く理解し受け入れることができるようになります。この変化は自己肯定感や自己愛の向上として現れます。自分はこのままで価値がある、自分らしい人生を歩んでいいんだという感覚が芽生えることで、無理に誰かに合わせたり自分を否定することが減っていきます。自己価値を高めることで結果的に仕事や人間関係、あらゆる場面での成功につながります。7. 全体との調和を感じる。最後にアセンションを進めることで周りの人々や自然、宇宙全体とのつながりを強く感じるようになります。自分も大きな流れの一部だと気づくことで日常生活の小さな問題にも同時にくくなり、心の平穏が生まれます。この感覚は私たちが人生の中で探し続けている本当の幸せにつながります。周囲との調和を感じることで人生がより充実し、深い満足感を得ることができます。これらの変化はアセンションが私たちの内面と外側の世界の両方に働きかける力を示しています。次は日々の生活でアセンションを実践するための具体的な方法をご紹介していきます。本編後、日々のアセンション実践法。アセンションは特別な瞬間だけに起こるものではなく、日々の小さな習慣や意識の積み重ねによって進んでいきます。このセクションでは忙しい日常の中でも簡単に取り入れられるアセンションの実践方法をいくつかご紹介します。1. 朝のルーティンに瞑想を取り入れる。1日のスタートに10分間の瞑想を取り入れることで心を整え、ポジティブなエネルギーをチャージすることができます。瞑想は特別なスキルがなくても誰でも始められる簡単な方法です。瞑想を行う際には静かな場所を見つけてリラックスした状態で座ります。目を閉じ呼吸に意識を集中させるだけで OK です。初心者の方は吸う息とともにエネルギーを取り入れ、吐く息とともに不要なものを手放すとイメージしてみてください。これにより心と体が整い、一日を前向きな気持ちで始めることができます。2. アファメーションの活用。アファメーションとは自分に対して前向きな言葉を語りかけることで意識や行動を変化させる方法です。アセンションのプロセスでは潜在意識に働きかけて波動を高める効果があります。朝起きた時や夜寝る前など心が静かなタイミングにアファメーションを行いましょう。例えば次のような言葉を繰り返してください。私は自分らしい人生を歩む力があります。私はすべての経験を愛と感謝で受け入れます。今日も奇跡と共に生きています。声に出して言うのが理想的ですが、心の中で唱えるだけでも効果があります。3. 感謝の習慣を持つ。感謝の気持ちはアセンションを進める上で非常に重要なエネルギーです。感謝の波動はポジティブで強力な力を持っており、それを意識的に高めることで心の状態や周囲の現実に良い変化をもたらします。日々の生活で感謝できることを意識的に探してみましょう。夜寝る前にノートやスマートフォンに今日感謝したいことを3つ書き出すのもおすすめです。例えば友人が励ましてくれた、仕事がうまくいった、おいしいご飯を食べられたなど、どんなに些細なことでも構いません。この習慣を続けることでポジティブな出来事がさらに引き寄せられるようになります。4. 自然と触れ合う時間を作る。自然の中で過ごすこともアセンションにとって非常に効果的です。自然は私たちのエネルギーを整え、心を癒す力を持っています。
公園を散歩したり海や山に出かけたりすることで自然のエネルギーと共鳴しやすくなります。特に草木に触れたり風や日差しを感じたりすると心が落ち着き内なる調和が生まれます。都会に住んでいても家に植物を飾るだけで同じような効果を得ることができます。5. 定期的なデジタルデトックス。現代ではスマートフォンやパソコンから流れてくる情報が私たちの心を乱しがちです。アセンションを進めるためには時々デジタル機器から離れる時間を作ることが大切です。週末にスマホを触らない時間を1、2時間だけでも設定してみましょう。その間、本を読んだり、家族や友人と直接コミュニケーションをとったりすることで心がリセットされます。デジタルデトックスを通じて自分の内側に集中する時間を持ちましょう。6. 直感を鍛える習慣を持つ。直感はアセンションを進める上で大切な内なるナビゲーションシステムです。この直感を磨くためには自分の感覚を信じることが重要です。日々の選択や決断をする際に自分の心がどちらに向かっているのかを静かに観察してみてください。最初に感じた感覚や思いつきが直感であることが多いです。日記をつけて自分が直感に従った結果どうなったかを記録するのも効果的です。こうした習慣を続けることで直感力がさらに磨かれます。7. 今ここに意識を向ける。アセンションを進めるためには今この瞬間を意識することが何よりも重要です。過去の出来事や未来の心配にとらわれるのではなく現在の自分の感覚や感情に集中しましょう。そのためにはマインドフルネスと呼ばれる方法が役立ちます。例えば食事中に味や香りに集中する、散歩中に足の感覚に意識を向けるといった小さな練習を日常に取り入れてみてください。これにより心が落ち着き内なるエネルギーが整っていきます。8. ポジティブな言葉や行動を意識する。言葉や行動にはエネルギーがあります。ポジティブな言葉を使い周りの人を励ましたり自分自身を励ましたりすることはアセンションを進める上で非常に効果的です。日々の生活でありがとう、嬉しい、楽しいといったポジティブな言葉を意識的に使うようにしましょう。またちょっとした親切を他人に行うことで自分のエネルギーも高まります。これらの方法を日常に取り入れることであなたのアセンションのプロセスは着実に進んでいきます。次はいよいよ動画の締めくくりです。ここまでご覧いただき本当にありがとうございました。過去を癒し未来を創造するアセンションで得られる内なる変貌というテーマを通じてアセンションの基本から実践までをご紹介しました。いかがでしたか？あなたの心に何か響くものがあればとても嬉しいです。アセンションは決して一夜にして達成されるものではありません。ですが小さな気づきや習慣の積み重ねによって確実に進めていくことができます。その過程であなたの人生が軽やかになり自由で豊かな未来が広がっていくでしょう。そしてアセンションの最も素晴らしい点は誰もがその力を持っているということです。特別な才能や環境が必要なわけではなくただあなたが自分を変えたい、未来をより良くしたいと思う気持ちがあればそれで十分です。今日お伝えした実践法や考え方をぜひ日常生活に取り入れてみてください。朝の瞑想、感謝の習慣、そして今ここに意識を向けること、これらを続けることであなたの内側から確実に変化が訪れるはずです。最後にお伝えしたいのはあなたは一人ではないということです。アセンションを目指す人々は世界中にたくさんいます。あなたが成長し輝きを増すことで
その波動が周囲にも良い影響を与え、より良い世界を作る一助となります。これからも一緒に心を整え、未来を創造する旅を続けていきましょう。あなたのアセンションのプロセスが愛と光に満ちたものとなりますように。ご視聴ありがとうございました。この動画が少しでも役に立ったと感じたら、ぜひ高評価やコメントで教えてください。そして次回もまたお会いしましょう。